白地山は秋田県和野郡小坂町にある山である。標高三十3 4 0メートル。戸和田湖の西岸に位置し、湖を取り囲む外陰山の一つである。山頂付近には標高約1000メートルの細長い白地湿地帯が西北から東南に広がり、近郊家、渡げ、姫尺投げ、水ごけ、盲仙ごけ、逃りやす、見ぬかえで、宮間藩の木、 三山柳、赤身の犬つげ、青じくすの木、浦地を揚楽、小山林道、水着帽子、江戸塩釜、梅鉢草、水木区、岩井町、御前立花、赤物、小売系、三葉オ王連、鶴子ケモモ、万年杉、三山ヒゲカズラなど、約二十数種類の鉱山植物が自生している。多くの植物の柿は、6月末から7月いっぱい、程度である。 一帯は、農務の発生するところとしても知られている。秋田県側の金山峠沿線や大川帯から、登山路が設けられており、山頂から登山道を東へ、約1 5キロメートル移動したあたりでは、湖の眺望が開けている。大和に温泉方面からと和田湖に移動する者は、昔は、徒歩でこの山を越えていた。この山を、白地峠といい、別名、白地峠といった。 東側山麓には大川大集落があり、十和田湖に接している。湖畔には東北自然歩道のほか、ワイナイ神社、十和田ふるさとセンター、十和田プリムスホテルなどもあり、観光地として賑わっている。ありがとうございます。